今日の過去問チャレンジなのだ。ジュール熱でビリビリする問題なのだ。電気が流れると電線のあちあち、その影響で電圧も変わるのだ。問録、図のような単層に線式回路で EC 間の電圧が 100V の時、AA 間の電圧ボルトはただし R1 および R2 は電線の電気抵抗オームとする。101、102、103、104。むむむ、どれが嘘ついてるのか見破るのだ。正解はなのだ。こんな感じで電圧の仕組みをしっかり押さえられたら試験本番も安心して解けちゃうのだ。次の問題もずんだと一緒に解きまくるのだ。